皆さんこんにちは。動きのコツ研究所の西川です。今回は立ち上がりの時に麻痺した足が曲がってしまわないコツというところをお伝えしていきたいと思います。今回も右半身が麻痺した状態というところでお話を進めていきます。また立ち上がり動作になりますので、手すりなどをしっかり持ちながら実践してみてください。それでは紹介していきますね。まず麻痺した側、立ち上がろうとすると足がこのように後ろに曲がってしまって、そのまま良い方側だけで立ってしまうというような方、非常に多くおられます。お辞儀すると足が曲がってきてしまって、そのまま良い方側だけで立ってしまう。これを何度も繰り返してても決してうまく立てたりとか、トイレ動作の時の方向転換というところも難しくなってきてしまいます。これは筋力がなくなったりとか、関節が硬くなっているから仕方がないと思っている方も多くおられるかもしれません。しかし動きのコツでは、このような原因というのは体がうまく感じられてないために、動作をしても足が曲がったりとか、良い方側だけで立ってしまうというふうに考えます。今回の場合であれば、ご自身の足の裏がしっかりと感じられないから、お辞儀した時に足がこのように曲がってきてしまうというふうに考えることもできます。ですので今回は足の裏に着目して、ちょっとコツを見つけていきたいと思います。まず手すりなどを持った状態でお辞儀をしてみてください。この場合、普通だったら両足に体重がかかってくるかと思います。しかし足がこのように曲がってきてしまう方にとっては、ご自身の足の裏というのが感じにくくなっておられる方が非常に多いです。まずこの時に一気に立とうと思うのではなくて、しっかりとご自身の足の裏がついているのかを確認してから立ち上がることをやってみましょう。お辞儀してすぐ立つのではなくて、まずここでご自身の足がしっかりと踏ん張れているかどうか。踏ん張れているという表現もよくはないですが、しっかりと感じて足がついている感じがするのかということが重要になります。ついつい踏ん張ってるかというふうに思っちゃうと力が入ってしまいやすいんですね、皆さん。ですので足の裏が感じれるかなという程度で構わないです。お辞儀した時に足の裏がしっかりとしているか、感じられるかなということを確認してみてください。確認しているつもりでも足がやっぱりこうやって曲がってきてしまうということはまだおられるかと思います。そのような方にさらにアドバイスをすると、麻痺した側の足を少し前に出してみましょう。前に出すことでお辞儀しても足が先ほどよりも感じやすくなってないでしょうか。先ほどの状態からお辞儀したら足が曲がってしまうけれども、足を少し前に出してあげた状態でお辞儀すると足の裏が感じやすくなっているというような方もおられるんじゃないでしょうか。そのような方はまず足を前に出した状態でゆっくりとお辞儀する練習、そしてご自身の足の裏がついているかというのを確認してみてください。それが感じられたら少しだけ足を手前に引いていきましょう。
そして先ほどと同じように足が感じられるのかなということをチェックしながらゆっくりと体重を乗せてくると、先ほどよりも足が浮いたりとか偏って反対側だけで立つということも減っているかと思います。お辞儀するときに足が曲がってしてしまってはこちらばかりで立たないといけないですが、足が感じられると少しながらでも足がしっかりと地面に設置するということにつながってきます。まだまだ感じないといけないところはたくさんありますが、まずはご自身の足が少しでも支えできること、それが素晴らしい次の動作につながる大きなポイントかと思います。ですのでまずは今回のポイント1つ目、お辞儀するときに足の裏をしっかりと感じる。踏ん張るのではなくて足の裏としっかりと体重が乗せられているのかを感じるというところですね。2つ目、これでも足が感じようとしても曲がってきてしまうというような方は、足を少し前に出した状態でまたお辞儀をしてみましょう。そうすると感じやすくなっているということにもつながります。それができたら段階的に足を手前に引いて立ち上がってみましょう。立ち上がる時もご自身の足の裏に注意をしながら立ち上がると、必ず麻痺した側の足も踏ん張ることができるかと思います。またご自宅で実践してご感想の方を聞かせてください。